みほとけチャンネル。こんにちは、みほとけです。ナム、今日は特別展空也上人と六波羅蜜寺展、東京国立博物館でついに始まりました。そちらのグッズを開封していきます。さあ、ということで、特別展空也上人の六波羅蜜寺、東京国立博物館で3月1日に開幕したんですけれども、大人気で、土日には日付指定のチケットが売り切れちゃうぐらいの人気を博してるんですね。もういろんなところで話題を呼んでるんですが、そのうちの一つがグッズがすごいんですよ。ものすごい数並んでて、あのグッズ担当の方もちょっとこれ並べきれなくてどうしようぐらいに言ってたんですよ。そんなグッズたち見ほどけ爆買いしてきました。空也上人ファンクラブの公式サポーターとしては爆買いするしかないんですよ。マジこれアイデアすごくないみたいなアゲなものばっかりなんで、一つずつご紹介します。まずはこちら、仏様が2つついてるんですね。これ1個売りなんですけれども、この仏様がついてるリングが、これを3つご購入いただきまして、こうやってつけると仏様が6個、こうして拝むと、そして口元に上げてると、すごくないですか。空也上人になりきることができるんです。これ口から出ているナムアミダ仏っていうお念仏が目に見えるように表現されて化仏になるっていうんですけども、そのね、言霊みたいなことですよ。空也上人といえば口から出ているあれじゃないですか。それをリングにして、おしゃれに、そして日常に潜ませられる、しかも拝むことで再現できるっていう、ちょっとやられたっていう最高なグッズです。これ私が展覧会始まる前にツイッターでこんなグッズあります、すごいですよって発表したらめっちゃバズったんですよ。で、あーすごい、やっぱり空也上人って人気なんだ、このなりきれる、合唱でなりきれるっていうデザインやっぱすごいなって思って開幕したら、あっという間に売り切れたんですよ。すごく人気ですので、今急遽再生産に回っておりまして、再販された暁にはチェックしてください。この度寛陽堂さんでバッツリ公式認定のフィギュアが発売されました。で、裏にね、お寺の歴史なども書いてありまして、はい、ご会長、空也上人の公式の寛陽堂さんのフィギュアです。いや、すごいわ。これのポイントはですね、空也上人展を見たからこそ分かるこのリアリティなんですけど、まず一つ目はこの杖のこのデコボコさ。杖、実はこれまっすぐな棒じゃなくて、なんかちょっとトルネードしてる木を使ってるんですよね。で、しかもここの根元にちっちゃいハスのつぼみがついてるんですよ。やっぱりハスの花は悟りに例えられるぐらい貴重なものなのですが、はい、ここにハスのつぼみがついてるんですよ。ちゃんとここまで測っていらっしゃるし、めちゃめちゃリアルです。で、お色味も塗装の方の、この道のプロの方がすごい研究をして色を作ったらしく、現在の空也上人像と全く同じ色をしてます。で、360度後ろからも拝めるっていうのがこの度の展覧会の注目ポイントなんですけども、そこで確認できた、なんか空也上人がこういう動きをしていた後なのかわからないですけど、なんかこうシワが寄ってるんですよ。そこまでちゃんと再現。こちらも数量限定ですので、まあ、売り切れごめんって感じですけども、はい、ぜひ皆さん要チェックしてください。この図録のすごいところがこの表紙ですよ。ほら、開いたらこうやって歩いてるな、クエスチョンの横顔ね。で、ここにこうちらっとこう運慶の地蔵菩薩もいるっていうね、このデザイン素敵ですよね。めちゃめちゃこだわったらしいです、これも表紙も。で、これ写真集グラビアってぐらいフォトがいいんです。この度ご出陳なされた夜写真っていう、あのちょっと謎の夜写という神様、仏法を守る神様がなぜかご出陳なんですけれども、こんな感じでね、なんかもうビビの表紙ですかみたいな感じなんです。素晴らしいです。全部の仏像が事細かに載っているし、やっぱ注目はこのページですよね。もう空也上人を全角度からモーションキャプチャーのように捉えたっていうさ、私も好きですけど、これを作った方も本当に空也上人のことがお好きなんだろうな。この造形の素晴らしさをどの角度からも見逃してはいけないというこの気持ちが詰まってます。そしてこの展覧会図録の付録です。ポスター
で後ろは六波羅蜜寺の歴史とかあとは土地の特徴、六波羅蜜寺がある場所自体がすごく面白い場所なんですよ。いろんな歴史がある場所だからそこも深掘りされてて、いい図録です。もう本当にこれは絶対に買って帰ってお願い。この展覧会のグッズといえばもう定番になってきました。こういう風に空也上人本人のものと、いろんな角度空也上人とオールスターズです。六波羅蜜寺オールスターズ、これがいいんですよ。この空也上人だけじゃないんですよ、六波羅蜜寺って2面ですね。でしかもね、もう一つあって、この御仏とコラボしたグッズが空也上人ファンクラブのクリアファイルです。作っていただきました、サイケデリックのデザインで。今現物ないのはなぜかというと配っちゃってなくなりました。3枚ぐらい買ったんですけど、あの会う人会う人に、あ、クヤフィのファンクラブどうですかって言って配っちゃってなくなっちゃいましたんで、写真ですいませんね。公式ファンクラブサイトぜひ見てください。いろんなコンテンツが載ってますんで、はい、そこを広めたいし、展覧会来た人はみんなクヤフィファンクラブの一員ですから、もうあそこの空間出て入ってきたらもうクヤフィファンクラブに入っているというね、もう気持ちも同じ一つっていうことで、ぜひ皆さんこのファンクラブのクリアファイルを持って帰って、お家でもね、こうファンクラブ会員としてにこやかに過ごしていただけたらなと思います。あー、やっぱね、最近本当にアイドルグッズ顔負けなんですよ。 T シャツなんか当たり前のように作っちゃうんだから、展覧会で。いい、こちらですね。また様々な角度の空也上人像、ちょっとね、その制作会議にもお邪魔させていただいたんですけど、私はもっとゴリゴリにリアルすぎる空也上人の顔バーンとかが欲しいとか言ったし、逆にめっちゃポップでキャッチーな可愛らしいのもあって、なんかどっちかねみたいなのあったんですけど、やっぱ日常で使いやすいものっていうのに落ち着くことで、このかっこいいおしゃれ T になりました。 L サイズでこんな感じです。可愛いよね。嬉しいね。本当でもおしゃれですよね。これは全然街中で着てもなんかおしゃれなもん着てますね。何なんですかで、実は仏像なんですよ、で空也上人という方がいてみたいな会話にもなるんじゃないかしら。ありがとうございます。御仏のコラボグッズ、続いてがこちらです。まずこっちからいきます。オールスターズ、こういう風にね、おしゃれに並べていただきました。御仏がこう思ったのは、こう空也上人以外の仏様もどれでも全部主役になって展覧会ができるぐらいの皆さんなんです。だから他の方々も PR できるようなグッズが欲しいって言って、全員がこう顔とかっこよさが前面に出た配置で、アイドルのなんかこうビジュアル撮影みたいな感じで並べてくださいって言って、こうやってやっていただきました。ありがとうございます。本当にありがとうございます。で続いてこちら、やっぱりこれね、空也上人といえばこちらですよ。でこれで私はどうしてほしいかというと、こうしてほしいのよ。これはやっぱこのリングが出たように、なりきりっていうものへのこう皆さんなんとなく欲求というか、なりきりちょっと憧れてあると思うんですよ。そこでより簡単に、もう安いですから、これなりきっていただけるのがこちら。また御仏コラボですこれもなりきり推奨、ナムアミダ仏っていう化仏一個一個を缶バッジに一個ずつはめて、でバラで欲しいですって言って、これはオフィスでこう皆さんにシェアしたりとか、家族でシェアしたりとかして、ナムアミダ仏一文字一文字本当に大事に大事に持って帰ってください。こっちは空也上人のお顔単体の缶バッジなんで合計7個ですね。なあむあみだぶつです。はい、これはね、カバンに貼ってもらって、板カバンにしてほしいな。板カバンにしてもよし、みんなでシェアしてもよし。こんなさ、リアルなことないじゃない。ちょっと可愛くデフォルメするとかじゃなくて、めちゃくちゃリアル、もう超正統派、まっすぐに仏様そのものがカバンについてるって思うとさ、なんかもうお寺行かなくともこちらに拝んじゃうんじゃないみたいな。最高。これは空也上人のこのシックなお顔アップね。やっぱりいいよね。とオールスターズのこのカラフルな背景の、これ冷蔵庫に1枚でも貼ってみてくださいよ。超尊くなりますよ。見てください、平安時代の仏様ですよ。マグネットになるなんて思わないですよね、自分が。いやー、私やっぱこのマグの中でのおすすめは平清盛です。この清盛の目のギラつきすごいんですよ。冷蔵庫に清盛がいるってさ、パカッて開けるとちょっと清盛と目が合うみたいな、やば。
今回このみほとけコラボの制作プロデュース会議で、あのちょっとこういうグッズ欲しいですってもう本当に100個ぐらいバーってアイデア言ったんです。で、いの一番にアクスタ欲しいですって言おうと思ったところ、なんとこれは展覧会の方が先にもう用意してました。あ、これも作る予定ですんでっていう感じで、で見てください、これここポイントだなって思いました。この展覧会のこういうのがあったんですよっていうのがこういうふうにね、こう看板みたいにちっちゃく立つっていうのがまたね、家に展覧会開けるみたいで良くないですか。アクスタ何がいて持ち運べるじゃないですか。だから一緒にお茶したりご飯食べたりできるんですよ。で、私も一緒にこう早速その日スタバ行ってクーヤ商人とカフェタイムを決めてきました。これおまけなんですけど、このクーヤ商人のアクリルスタンドをこうより楽しむためにっていうので、フェリシモさんが出しているアクリルスタンドケースっていうのがあるんですよ。でれー、オンザステージできるっていうね、推し面を持ち運べる、かつ素晴らしい背景の中にいさせていただけるっていう、そういう入れ物ですね。これね、12枚全部、どうせみんな全部買うだろって人向けにセットになってるものが売っています。はい、全部買う人がここにいたのでとっても助かりました。正面ちょっと角度付き、よりよりエンマ様、平の清盛、時刻天、運慶さん、平安時代の地蔵菩薩、運慶の地蔵菩薩、鎌倉時代、そして薬師如来、そして後ろ姿。ふぅ、いやもうこんなに種類あるのすごくないですか。本当に六波羅蜜寺店がいかに素晴らしい仏像がたくさん来てるかっていうのがここに現れてます。ぜひビビビと来た仏様の一枚お持ち帰りください。はい、いい、これすごい作りも頑丈にできてます。そしてリアル空也商人です。白押しみたいなのができてます。おしゃれー、かわいい、これは逆に超かわいく、カラフルな、見てこのちっちゃいさ、カラフルな瓶みたいなの、なんだと思います？口から出ているあれですよ、化仏、南無阿弥陀仏の化仏が全部カラフルになって散りばめられてるの。かわいい、かわいい関連で言うとかわいいノートもあります。ポチ袋で、南無阿弥陀仏っていうなんかちょっとなんかこう水槽みたいな感じなのかな、ちょっとわかめっぽい感じでこう上にムムムムっていってますね。やっぱここをどういう風に表現するかがミソなんですよね。これは書類のね、可愛いところにピョンと押すだけでテンション上がりますね。これも可愛いですね、クーヤ商人が。これはおじいちゃんみたいな顔してて和みますね。展覧会ではお菓子のお土産もすごい人気なんです。特に一番お人気はこちら、茶の花のお抹茶ラングド社がクーヤ商人とコラボしたんです。めちゃくちゃ売れてるそうですよ。エンマ大王像とクーヤ商人像があしらわれた可愛い箱のアメちゃんも売ってたり、いろいろあるんですっていうものが展覧会のグッズです。あとは六波羅蜜寺からお寺から公式に出ているものもたくさんあります。六波羅って仏教用語なんですね。そのテーマのお香です。この高貴な紫と六波羅蜜寺の朱色ですね。すっごい重厚感ない、ちょっとあのシナモンっぽいというか木のウッディな香りで、こっちはすごい爽やか、お部屋で毎日使いたいなって思いましたね。六波羅香、香川県のお香メーカーが六波羅蜜寺とコラボして作った空也商人デザインのめっちゃ可愛いお香のシリーズ、これ超いい匂いなんですよ。これも六波羅蜜寺で売ってるけども空也商人店でも買えます。それからこちら、大福茶、何かで言うとね、空也商人が京都の皆さんが本当に苦しんでいる時に大福茶と言ってお茶に梅干しと昆布を混ぜたものをお配りしてたんですよ。やっぱり本当に食べ物もない、清潔な水もない時代に梅干しと昆布の入ったお茶っていうのは本当に大変重宝されて喜ばれたんです。で、これは空也商人が1050年のあの命日を記念して、御恩期を記念して大福茶がついにこのように発売されました。これね、なかなかね買えなかったんですよ今まで。六波羅蜜寺に行くとこう正月だけね、元旦だけちょっと皆さん振る舞いでいただけるんですけど、なんとちゃんとですね梅干しと昆布がこうやって入ってて、で茶葉はティーバッグでなってまして、飲んでみます、いただきます。あ、おいしい、和む、めちゃめちゃおいしい緑茶です。うん、
で遠くに梅と昆布の香りがするからなんか元気出るわ。これが展覧会、この度の展覧会1050年のご恩期を記念して制作されたというね、展覧会で買えるっていうのは本当に貴重なことです。さあそれでは最後に空屋御朱印です。イエーイ。六波羅蜜寺の御朱印って六波羅蜜寺っていう書いてあるものしかなかったんですけども、真ん中に空屋という文字が入って御朱印が展覧会を記念して誕生しました。これ展覧会行ったらいただけます。こう空屋上人の前で空屋上人なーって言って手を合わせて拝んだ後にお参りしましたって御朱印がいただけるんです。しかもこの赤い、見て、空屋上人の赤い朱印が入ってるんですよ。これで空屋でしょ、これいただけます。お寺の方が書いてくださいました、ありがとうございます。はい、でこの六波羅蜜寺の御朱印と御朱印帳も売ってます。でこれ私個人的な御朱印帳で金色なんですけど、金色はお寺でしか買えないんですよ。金色はお寺だけなんだけども、赤とか白とか黒とかすごいカラフルな、これは秘仏の十一面観音が収まっているお寿司をそのままこの柄を御朱印帳に再現したものなんですけども、これでこれは御朱印帳も色違いこちら売ってるし、御朱印もいただけるのでこうやって収めてください。やばやば、最高。こんなに買ってほんとやばいですよ。でお会計がですね、フィギュアと図録と御朱印以外で2万3000円でしょ。仏像展覧会で2万円使ってやばいよ。でフィギュアと図録はまた別だったので、これ加算するともう大満足です。別に皆さんにこんだけたくさん買ってほしいとかじゃないんですよ。1個でもいいからぜひ展覧会の思い出を持って帰ってください。思い出して、あ、六波羅蜜寺展楽しかったよなって思ってくれたら嬉しいです。5月8日までです。ぜひとも足を運んでみてください。あー、グッズたくさん幸せ。以上、みほとけでした。ナムー。おまけでこれは仏師の方が作ってくれたマジな仏像の空也上人のなりきりグッズです。